千葉県千葉市中央区にある歯医者 MF デンタルクリニックの安田です。今回は親知らずの抜歯後痛み止めはで出してもらえるかという質問よく聞かれるのでお答えいたします。親知らずの抜歯に限らず、抜歯をした後抗生剤と抗生物質 と痛み止めはセットで出すようにはしております。もちろんその方のとその薬に対してのアレルギーがあるかないかは確認した上で、大体ロキソニン、痛み止めがロキソニン、抗生物質がと免疫糖というものを一般的に出すようにしております。先ほどもお話しましたが、アレルギーのある方は違う種類の薬を選ぶようにしております。その辺の詳しい話はとまた質問してください。やはり私はアレルギーなのかなと心配な方もいらっしゃると思うので、まず飲んでいただいて、薬疹、ブツブツ、ジンマシンですね、薬によるジンマシンができるようだったらもう即やめてほしいですし、で今後その薬は一切使わないようにご自分でも分かると思いますので、と分かっている方はもちろん報告して教えていただきたいですし、と知らない方も今後と一生生きていく上でその薬は使わない薬としてと認識できると思いますので、心配なことは何でも聞いてください。お待ちしております。